してる。鸡手呢？
欲しい時ちょうだいっていう。洗ってないで取らなきゃ。寒いよね、入りたいよね。たまんなくなったんだな。ミミちゃん、ララちゃんが私今違えるんだよ。上手上手。一緒に降りておいで。3、3、7拍子やります。バイクが来たら、飼育員さんが来たら手叩かないと。この後ろ向きなの。ケニアだけど、あそこに車って寝てるわ。反対さん。来たらばやれば、ゆりさんに返しなさい。